静止筆記の力で人の軌道にくっつきやすくなるということが知られています。最近状態をよく調べることで人への健康影響を正確に調べるということを目的にしています。今回は実際にキープ FM 法を用いて粒子を測定している様子を紹介したいと思います。普段は、ここで KPFM の測定をしています。ここに KPFM のモジュールをつけて測定をしていきます。 KPFM っていうのはそのちっちゃい針で資料の上をこうなぞりながらやるものなんですけど、この銀の板にの先っぽにすっごい細くて小さい針がちょんってついています。これが KPFM に実際に取り付けるもので、すぐになるようにつけます。で、このつけたやつをこの装置のところに入って、で、ここから、針にレーザーを当てて、その針の揺れを記録するので、レーザーの光が針にちゃんと当たるように調整をします。今回はちょっとセシウムじゃないんですけど、普段、測定で調整で使ってる塩化ナトリウムの粒子を使っていきたいと思います。このちっちゃくオレンジのテープがあると思うんですけど、その上にさらにちっちゃいカーボンテープが乗ってて、その上に粒子が乗っています。すごいちっちゃくて顕微鏡で見ても見えないぐらい小さいものになっています。結果が、こういう今映ってるような感じでこう得られて、高さの像、どんな粒子がどんな形してるかっていうところがここに映されて、こっちが電位の像で、どこが何ボルトでどこが何ボルトでっていうのがこう色付きで出る、出た図がこんな感じになっています。塩化ナトリウムの粒子が結構一個一個400ナノとか小さいんですけど、そういう小さな粒子も KPFM で得られるようになっています。私が環境科学研究室を選んだ理由は2つあります。1つ目は環境に関しての研究をしたいと思ったからです。家族全員が粒子を持っているので、大気粒子の健康被害というところはすごく興味があったので、こそ研究室を選びました。生徒の意見をちゃんと聞きつつ自分の意見もはっきり言ってくれる人だなというふうにも授業で思ったので、この研究室を選びました。研究室のいいところはメリハリがあるところだと思います。普段は和気あいあいとして楽しくやってるんですけれども、ちゃんと研究するときは真面目に取り組んでやっているところがいいなと思います。私はこれから大学院に行って勉強するんですけど、大気粒子の有害性を生物とか化学の観点から評価するような実験をしてみたいです。環境科学研究室では